これハチさんつけてさ、お散歩行くかい？これリュック背負っていくか。待て。ちょっとダメだよ、あんましたら。しんどい。全然ダメじゃん。もう取り出せれないじゃん、すぐ。このリュックから。これちょっと難しい。行くぜ。あ、もう信号変わっちゃう。